チャオ、ボンジョルノ、トゥッティ。本日作るパスタは、僕が大好きなシェフロピアさんがこの前コラボをしていた、イタリア料理界の巨匠の一人であるアクアパッツァの日高シェフがロピアさんとのコラボ動画の時に、いや、コラボ動画というかロピアさんのチャンネルに出演されていた際に作っていたボンゴレビアンコを、再現して作っていってみようかなと思います。とても美味しそうだったので、同じような材料なかなかないので、今回動画では結構大ぶりな、九州の確かアサリを使ってたと思うんですけれども、僕が手に入ったのは、スーパーの、安いアサリなので、量多めにしてちょっと味を強くしていこうかなと思います。あとニンニクとイタリアの、ちっちゃな辛い唐辛子、あとはイタリアンパセリと、あと白ワインですね。結構アサリを蒸す時に、僕そんなに白ワインなかなか使わないで、茹で汁で貝を開けたりするんですけれども、結構な量の白ワインを入れて、貝を蒸していくと、本当に白ワインとアサリのスープに、パスタを絡めて食べるといったような形の作り方だったので、すごく美味しそうだったし、ちょっととても楽しみなので、なるべく、再現できるように作っていこうかなと思います。それでは作っていきます。今回パスタバリラのパスタを使っていこうかと思います。そんなに太くないパスタなんですけれども、バリラ結構テフロンダイスでツルツルとした食感が、特徴なんですが、個人的にボンゴレビアンコの場合には、ツルツルとしたパスタの方が僕は好きなので、今回バリラ使っていこうと思います。
今回はアクアパッツァの日高シェフがロピアさんの動画に出演際に作っていたボンゴレビアンコを再現してみました。作り方のポイントとしては、ニンニクをあまり効かせすぎないように最初に香りが移った後に取り出すということと、パスタを茹でる塩の量は 1% の食塩水、あと表記時間の2分前にパスタを引き上げて、ソースの中でパスタを茹でることで味を染み込ませつつ、ソースのとろみを出したり、まあいい具合にアルデンテに仕上げるといったことが大きなポイントになってくるのかなと思います。で、今回日高シェフが使っていたような、まあ、立派なアサリはなかったので、まあ、スーパーに売っているアサリでだいたい量を倍量にして作ってみました。アサリのお出汁と白ワインのスープがとても特徴的で美味しいボンゴレビアンコになりました。日高シェフが実際に作っている動画の URL は概要欄に貼っておきますので、ぜひそちらもご覧ください。美味しそうだなと思っていただけたらチャンネル登録よろしくお願いいたします。それではチャオ、チビディアモー。